一応5人用でこれ詰め込めますけど、俺3人が一番ベストなのでこれのサイズ、このサイズ意味わかんないみたいな、何がどうなってるばっかり結んじゃうと大丈夫、これでいいじゃん。これ、シート。これ俺がなんかこれ販売料振ってくんでしょ。何が日本一だと思う。ね、包丁に太陽当たるとか育っていて、野球場とか
どっかへ。水はじきますよってだけだから。え？これ弱い。ペロンペロンで。今日雨降んないし。なんならこうだ。はい。バーベキューやってる。あ、うまくなってる。かぶり。お前でも今日も。あ、昨日も。クリスはね。俺何個の上に買うか迷ってるから。クリス。落ちたらもうチーム強くなったよ、これから。全然ある。